回の裏、これからイーグルスの攻撃が始まります。イーグルスはご覧のようなオーダーとなっています。茂木が打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。初球は際どいところに来ました。ストライクです。2球目決まっています。これはバット出ず三振です。ワンアウトです。バッターは2番に入っている島内。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。早々に予想外の降板となりましたタイガースベンチ。マウンドに上がるのは2番手の秋山。際どいコースに送ってストライク。ボールになります。外の変化球、ワンボールツーストライクです。見逃し三振、ツーアウトになりました。バッターボックスには3番浅村。ツーアウトランナーありません。タイガースピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の森谷。アウトコース、ストレートが決まっています。インコース打ちました。いい当たり、センターへ抜ける、ヒットになった。ランナー出ました。楽天イーグルスです。ツーアウトランナー一塁。バッターは DH ブラッシュ。ヒットでランナーを一塁に置いています。タイガースピッチャーが変わります。一塁に先制のランナーを置いた場面でマウンドに上がったのはドリス。
初球は際どいところに来ました。ストライクです。スピードボールを持っています。引っ張った。この打球はどうだ、切れるか。三塁線落ちてフェア、三塁へ送球する。バッターランナーは二塁到達。チャンスを広げていきます。ツーアウトランナー三塁二塁。打ちました。ショート取った。一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。イーグルス2者残塁です。ため息に包まれた札幌ドーム、得点は奪えませんでした。タイガースピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは5番手のジョンソン。アウトコースボール。変化球わずかに外れました。アウトロー空振り、ツーボールツーストライクです。打ちました。これはどうだ、セカンド取った。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー一塁です。バッターは7番に入っているウィーラー。ヒットでランナーを一塁に置いています。タイガースピッチャーが変わります。一塁に先制のランナーを置いた場面でマウンドに上がったのは藤川。インサイド決まっています。ここは中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならないようにしたいですよね。なるほど、そうですね。さあ外してくるのか。打った。この当たりはどうか。このフライはヒットになりそうだ。センター左へのヒット。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。ファーストランナー一気にホームイン。イーグルス1点を先制しました。左中間へのタイムリーヒット。1対0、イーグルス試合の主導権を握ります。非常に速い打球でした。見事タイムリーを放っています。タイミングが合ってましたよね。ここで先制点が入りました。バッターボックスは8番島。イーグルスのこの回タイガースピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは能見。
インサイド落ちました。ファウルになります。狙いは良かったと思いますね。まあバントシフトでしたからね。そうですね。外の低め見極めます。バントしました。大山一塁送球します。アウト、ワンアウト。送ってきました。ワンアウトランナー三塁です。さあまず1球目、これではバットが出ません。ストライクです。2球目打ちました。センターに強い打球、ぐんぐん打球が伸びている。伸びてセンターオーバーのヒットになりました。サードランナーホームイン。バッターランナーは三塁到達。イーグルス1点追加します。センターオーバーのタイムリーヒット、2対0になりました。イーグルス2点リードとなりました。ご覧いただきましょう。タイムリーが出て点差を広げます。そうですね、この流れに乗っていきたいですよね。早いイニングからゲームを楽にできそうです。ここはどんどん攻めたいですね。タイガースピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは島本。打ちました。ボテボテ。サードが前に来る。一塁へ送ります。アウト、際どい。イーグルス1点追加します。アウトの間に得点、3対0。イーグルス3点リードとなりました。2番バッター島内。イーグルス追加点を挙げ引き離しています。赤星さん、着実に得点を重ねていってますよね。そうですね、こういった積み重ねができると勝ち星につながりますからね。そうですね、この勢いをこのまま続けることができるか。インコース決まった。あっという間に2ストライクです。内に持ってきました。ボールになります。見逃して三振になります。スリーアウト、チェンジ。しかしこの回イーグルス見事な攻撃でした。これから3回の裏、イーグルスの攻撃です。そしてタイガースはピッチャーが変わります。岩崎がマウンドに上がります。序盤での交代ということになりました。アウトコース決まってストライク。インサイド落ちました。ライン際に打球が飛んでいる。わずかに左に切れました。ファールボール。低めはボール。
きく外れてボールになります。変化球空振り、ワンアウトです。バッターは今日 DH に入っているブラッシュ。先ほどは見事なツーベースでしたよね。はい、ここも思い切っていってほしいですよね。そうですね。ワンアウトランナーありません。ちょっとヒヤッとしましたよね。危なかったですよ今のボールは。はい、ど真ん中見送ってストライク。低めに外れてボール。このクロスファイアはいいですよね。はい、高めのストレート、外れてフォアボール。ワンアウトからランナー出ます。このランナーを返したい。得点に結びつきやすくなるフォアボールのランナー、チャンスメイクです。はい、裏イーグルスの攻撃です。イーグルスはご覧のようなオーダーとなっています。小木が打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。これが1球目。インサイド落ちました。これは破りました。センター前、ワンバウンドヒットになりました。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー1塁です。さあ先制のランナーが1塁です。バッターは島内。ここはエンドランが面白いかもしれませんね。さあランナーをどう生かしてくるか。ここはゴロを打たせるようなボールには気をつけたいですよね。なるほど。インコース詰まりました。これはショートライナー。バッターは3番の浅村。ワンアウトになっています。いきなり牽制、一塁はセーフ。打ちました糸原、アウト。ここは送球が間に合っています。これは進塁打になりました。さあイーグルス先制のチャンスを迎えています。やはり早めに先制することが大事なので、ここで点を取っておきたいですよね。うん、そうですよね。まあそして頼りになるバッターに回りましたから、非常に期待できると思いますね。はい、さあこのチャンスしっかりものにしておきたい。このカウントは狙い球を待ちつつも、その他のボールの対応も考えているでしょうね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。ボールになります。打ちました。痛烈な打球、伸びていく。どうだ、入った。ホームラン、先制のツーランホームランです。楽天イーグルス、白球高々と舞い上がり、名古屋ドームのスタンドに消えていきました。先制は楽天イーグルス、2対0になりました。主砲の一振り。ご覧いただきましょう。期待通りのバッティングで先制ホームランを放ちました。いやー、もう本当に期待通りですよね。初回での一発、この試合の行方を左右するような大きな一発となりそうです。打席には5番バッター銀次。イーグルス見事先制点を挙げています。赤星さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうですね。ああいった形で先制できると流れも引き寄せられますからね。さあこの勢いをこのまま打ちました。ショートうまくさばいて一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回イーグルスツーランホームランで先手を取ります。攻撃、特に大事な点はどのようなところでしょうか。一回り目で先発投手をどこまで攻略できるかですよね。なるほど。先制パンチを相手に繰り出すことができるかという点ですね。
打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。アウトコースストレートが決まっています。2球目は何で来るか。低めはこれは入っていました。あっという間に2ストライクです。打ちました。セカンド取った。アウト。微妙なタイミングではありますが一塁アウトです。バッターは2番に入っている島内。青柳まずは先頭バッターを打ち取っています。初球はボールになりました。これが2球目。ボールに手が出ました。ここはストライクゾーン内のボールは積極的に打っていくカウントですね。なるほど、そうですか。インサイド落ちました。これはどうだ。糸原ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁です。バッターボックスは3番浅村。ヒットでランナーを一塁に置いています。ここは中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならないようにしたいですよね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。大きく外れてボールです。5球目は何で来るか。打ちました。これはどうか。青柳セカンド送球アウト。際どいタイミング。初回の攻撃、特に大事な点はどのあたりでしょうか。まあ勝っていくためには1番バッターの出塁っていうのはね、やっぱり欠かせないですよね。そうですよね。茂木が打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。初球は何で来るか。インサイド落ちました。ファウルになります。力のあるストレートですよね。アウトコースのストレート、力があります。ノーボールツーストライク。外れました。インコースファウル。見逃して三振です。